今テレワークに黄色信号というところで、世界の8カ国の働き手 90% が燃え尽き症候群、特に日本の課題はコミュニケーションだと、そんな記事を見つけて、昨年の12月にですね、主要の各国にですね、アンケート調査した結果、簡単に言うと在宅だと家庭とのオンオフができなかった、家族からも常にやっぱりそのテレワークしてる人がなんかこうやっぱりオンの状態だとなんかこう人間関係のトラブルが出てきたとか、特にやはり日本人今までこうネットでやり取りをコミュニケーションを取ってなかったから、そこのコミュニケーションの取り方というところがやっぱり下手くそなのかなって、今言い方を変えればっていう部分からやっぱりいろんな問題が出てくるのかなっていう部分がありました。で、ここはなんかぜひお聞きしたいんですけども、実際会長の会社でもテレワークをやられてる中で、その辺のコミュニケーションっていうところは実際にどういった状況かつ、どういった問題が出たとか、逆にそういった問題に対してこんなことやってますよと、もしあればなんかその方にもお願いしたいなと。僕らの同期が仕事がなくなってうちにずっといて奥さんから迷惑がられてるっていうのは結構聞きますよね。やっぱり普段会社に行ってたまにいるのがいいんで、年中うちにいられちゃ困るというようなこともいるし、から多分そういう社員はスタバとかああいうところに行ってですね、仕事をしてるのかもしれないけれども、ただ反面子供の面倒を見たりですね、いろんなことができるので、いい面もあるし悪い面も両方あるかなっていうふうに思うんですよね。それをうまくやっぱり使っていかないといけないだろうし、多分これが5日間会社に出社っていうような状況に戻ることは僕はないんだろうなというふうに思いますよね。あとはだから会社としては飲み会だとか朝礼だとか、打ち合わせが、Zoom とかなんかになっちゃってそれがうまくいってない、コミュニケーションが取れてないなんていうのがあったりする、ある日突然病んじゃう人がいたりね、やっぱり寂しいわけですよね。子供が妻子があるような人はいいけど、独り身の人はアパートで一人でですね悶々としちゃうなんていうのもあるし、そういうのはあります。当麻はね、朝礼は今 Zoom で全部やっています。朝礼10時なんですね、10時、これもですね、子供を保育園とか何かに届けると9時だとなかなかこううまくいかないのでっていうことで10時に今してましてね、これも一つの工夫かなというふうに思います。あとは懇親会も10月から新年度になるんで、みんなでどっかに行くっていう今旅行会社に企画をね立ててもらってますけど、年に1回みんなでこう集まって懇親会みたいなものをやったらどうかっていうことで今うちは研究してるみたいですね。あとはやっぱり孤独で病んじゃう人がいるので、そうならないようにうちはカウンセラーがちゃんといるので、そういう人たちの面談を通じながら、そういうののプロテクトをしているというところかなというふうに思います。だからやっぱりコミュニケーションがなかなか取れないっていうのがちょっと問題かな。あとは私どもなんとかボイスっていう機能があってですね、みんながいるところの場所をポチッと押すとその人と話ができるっていうような機会があるのでね、そういうのを使ってですねコミュニケーションをなるべく取るようにしています。やっぱり会社にいるか自宅にいるか、例えばそのスタバにいるかなんかだと思うので、そういうのをつなぐコミュニケーションシステムを持ってまして、それでコミュニケーションはよくしてると思いますけど、やっぱり5日出社の時とはやっぱり比べてコミュニケーションの機会が減ってるというのは事実ですから、それをどのようにするか、からもう一つやっぱり社長にもよく言ってるんですけど、理念が希薄化してないかいっていうのをですね注意をしなきゃいけないかなというふうに思いますね。